エイダさん、お疲れ様です。あ、お疲れ様です。今、ハワイに来てるんですけども、はい。はい、おお。出ないですよね。まあでも、ね、アメリカの市場がどういう風になってるかって、ハワイでね、見てますからね。こっちでドンキホーテとか行くと、はね、い。どんなものがいくらで売ってるかって見れると思って、ね、ケイはタさい。んも来週末来ますよね、こっちにね。そうですはね。い。はい。楽しみにしてハまワイす。で楽しみにしましょう。はい。ちょっとしっかり市場を見てこようと。視察ですはい。そうですね。で、まあ、ケイタ式で今年のミッションとしては、やっぱりですね、まさにこのアメリカ市場の株式投資っていうのをフルに活用しながら、ケイタ式で米ドル稼いで、その稼いだ米ドルをアメリカ株で増やしていくっていうね、プロジェクトをね、本格的に始めましょう。まあ、特に、まあ、真剣に始めたいのは来年の2024年からスタートする新任サービスですね。新任差で1人1800万、夫婦2人で3600万も無税枠ができるんでね。はい。そうですね。まあ、1800万って言っても本当に1人当たりが30万っていうところで、5年間かけて1800万っていうわけなんだよね、それはね。はい。はい。毎月毎月、携帯式で30万円移して、ビビビ貯めていきましょうっていうのはね、今年もいろいろ年始から話していってると思うんですけども、はい、早速その目標をセットしたら、パッとこのできてる人がなんか増えてきてるんじゃないかと思ってね。そうですね。やっぱりみんなそこを意識して、で、クリアしてる人はクリアしてますみたいなことで言ってきてくださって、はい。はい。あ、よかったっていうふうに思って見ておりますけれども。この間も前日も01から月30万をなんと利益として稼げるようになった方が出てきましたよね。はいはい、そうですね。ちょうど初めて、まあ、半年をちょっと超えてるくらいの方ですけども、ドルベースだと1万7000ドル、まあ、日本円換算すると200万ぐらいですかね。で、30万。これ、還付抜きで30万って言われてたので、ああ、じゃあ、還付入ったらもうちょっと出るね。もうちょっとですね。うん、はい。ですので、まさにこう、ちょうどいいモデルかなと思いまして。そうですね。はい。はい。で、まあ、ご夫婦でされてる方なので、まあ、次は、つまり2人分頑張りますというような感じで、ちょうど今、目標設定して進めてらっしゃるような状況ですけども。はい。はい。大体何ヶ月ぐらいでこういったの？実際で言うと、1年はかかってないんですけど、9ヶ月ぐらいですかね。はい。ああ、9ヶ月ぐらいかけて。はい。はい。実際取り組み開始がちょっと遅れたとかあるんですかね。やっぱり試行錯誤期間があったので、うん、どっちかというと半年間ぐらいはそんなにこう大きく売り上げも上がらなくて、試行錯誤されてて、で、6ヶ月経った時に1回面談をして、で、改めてちょっとそのリサーチの方法を見直したところ、ぎゅーっと飲み始めて、はい、で、去年の年末に目標をクリアしたと。ちょうど去年の、いつかな、夏か秋かぐらいに、まあ、その面談をしたときには、まだ20も行ってなかったですね。利益ベースで10万ちょっとぐらいだと思うんですよ。うん、それがまあ年末にそこまで行って、で、去年のその秋ぐらいに話をしたときには、年末までにその毎月20出るように頑張りたいって言われてたところが、結果として30まで行ったっていう、そんな感じでしたね。なるほどね。うん、はい。はい、まあ、結構皆さん今まで見てると、しっかりと理解をして取り組みを開始すると早いですね、はいはい、そこまで行くのね、意外と。そうですね、そうですね。やっぱり、まあ、どうしてもこう、どっかがずれてると、どうしてもこう、日々の行動をすればするほど、伸び悩んでいくと思うんですけど、そこが焦点が合うと、その日々やることがちゃんとこう、結果に直結していくと思うので、まあ、そこが本当に人によって差がついちゃうところかなと思ってますね。うん、あとは、そもそも始めてないっていうパターンも多いですからね、結構、ね。始めてないパターンも多いですね。はい。はい、でも、結局は、ちゃんと向き合って取り組むと、本当に3ヶ月、4ヶ月とか、そこら辺でもう、ね、積み上がっていくのがもう、実感できて、月賞200万超えてきて、そうですね。人によって200万、300万とか、ね、行ってきてみたいなね、はい、そういうのが出てきてますよね、今ね。そうですね、うん、ですので、まあ、やってないっていうことが、まあ、一応それは結果出ないよねって話なんですが、その継続してちゃんとやれていたとしても、そのずれてる場合だと、ちゃんと軌道修正をしつつやっていけば、ちゃんとその、はい、やったことが結果につながりやすくなるので、はい、まあ、そこはちょっと僕がこううまく指導していかなきゃいけないとこだなとは思ってるんですけども、はい、なるほど。はい、だから本当、経営多式は真剣に向かい合って取り組めば、はい、新ニーズ枠の毎月30万の投資の資金を稼ぐなんていうのは、はい、まあ、3、4ヶ月、まあ、やっぱり6ヶ月で確実にクリアできていると思うんですよね、経営多式の方ってあるので。そうですね、ちゃんとやれば、6ヶ月あればできる人は、できますね。はい。はい、うん、ということで、改めてね、はい、2024年からは、新ニーズ枠に毎月毎月30万必ず株式投資で、費用回していくんだっていうイメージで、しっかりと、ね、はい、準備を始めてもらいたいなと。やっぱり2023年もすでにね、はい、もう12分の1が終わってしまってますからね。そうですね。はい。まだ十分準備する期間はあるので。はい。そうですね。はい。大事に準備して取り組んでもらいたいなと思います。はい。はい。それでは今日もありがとうございました。はい。ありがとうございました。